感じですね。真ん中伸びてますけど、まあこれは狭いから無理に伸びたって感じです。こんにちは、ビアンキーの平岩です。今日はイギリスパン18回目ですね、前回前々回と2回連続で高得点をいただきまして、まあ多分ただのまぐれなんですが、今回3度目の正直になるかと。そして相変わらず丸めが上手くなってない、練習しないと上手くならないよというところなんですが、まあ前々回ですね、丸めがダメだからこうやミキシングを全部ダメにしてしまっている、生地を殺してしまっているというシェフのコメントがありましたが、本番の緊張感を使ってですね、コツをつかめればなと思っております。今日も頑張って作っていきます。いきます。イースト入れました。おお、結構伸びる。あ、いい感じ。はい、これでまた入れます。今日の生地の出来はどうでしょう。ちょっとツヤ少ないかな。もう1分だけ回します。うん、ちょっとツヤ増えたかな。うん、こういう触った感じも良くなったんで、今日はこれでこね上がり。はい、こね上がり 27.2 度です。60分パッチ30分。はい、60分経過、パンチです。若干ベトつくかな。はい、残り30分。こんな感じ。5分ぐらい延長しました。分解します。分割丸めです。問題のやつですね。
分割丸め完了です。ほい、ベンチタイム完了です。成形丸めです。ゆっくりね。成形丸め完了。はい、じゃあこれを型に入れていきます。型入れ完了。二次発酵40分。二次発酵完了。一次発酵をちょっと引っ張ったんで、二次発酵も少し引っ張りました。うん、どうだろう、いけっかな。この間小玉さんにもうちょっと高温で短めにって言われたので、ちょっとその対応で今日釜入れします。うまく焼けるといいぞ。焼けました。どうかな今日は。よっ、ちょっとね、焼き時間を短くしました。こういう感じですね。真ん中伸びてますけど、まあこれは狭いから無理に伸びたって感じです。ちょっと高温で釜入れの時間を短くしたので、その分ちょっと横が白いかな。まあ皮が厚いっていうポイントがね、これで少し改善されてればいいんですが。はい、小玉シェフのお店に到着します。この辺のほらガサつき、はい、ガサつきます、ね、うん、は良くないよ、うん、ただでも、うん、しっとりしてんじゃないかなって俺は思う。この揚げは何度、この揚げは 27.2 から。うん、スカスカなんだよね。はい、なんかこがさついてそうな、上の方が、はい、上の方が、うん、上と下で全然穴が違う。そうそう、だからもうちょっと早めに釜入れをしなきゃいけなかったのかなっていう感じなんだ。あ、だからホイールがだから前回よりも長いこと入ったでしょ。丸めが下手なのか。いや、丸めは下手です、うん、ただこう内装を見てみると、もうちょっと早めに釜入れした方が良かったのかなっていう。だから若干過発酵気味ってことです。そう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 、エキスは骨が甘くて一次発酵が弱いと、その内臓を作る段階でちょっと弱いのかな、うん、その分引っ張ったからちょっと穴がスカスカなのかなって感じ。でもじゃあ実際食べてみるとね、美味しいは美味しいだけど甘みがちょっと足らないなぁ。うまみが足らない。じゃあ前回のは美味しすぎたんだよね。じゃあこれ味でいっちゃうと70ぐらい。あ、うん、そしたら30点とか低空飛行だったのか、ダメのようなあれだって味ないよそれなりに食感とかあるんだけど、やっぱ甘み、旨味、甘みっていう点では美味しいんだけど、やっぱ前回よりも落ちるなって。まあ過去なら当然そうなりますよね。だからここがこんだけガサついてんのかな。まあでも色はね、っていうかなんか生地ができてない色。ああ、
生地ができてない。前回よりも高温で短時間なんですよ。骨に対しての一次発酵、まあ、一次発酵に対しての二次発酵のバランスが悪いな。だからだいぶ良くなってきてるんだけど、本当前回のが甘くて美味しかった。実際平岩さんが食べれば分かるよ。ああ前回の方が甘くて美味しい、うん、これも悪くな ないんだけど、なんか味が抜けちゃってんなって思うよ。悪くないんだけど甘み足らないな。なるほど。なんかアルコール臭がきついですね。まあきつい、そんなきついの食ってきたからね。はい、すいません、実はここでカメラのバッテリーが切れてしまいまして、小玉シェフのコメントがこの後はちょっと撮れてないっていうトラブルが来てしまいまして、すいません。コメントはですね、生地のミキシングの具合に対して一次発酵の時間が、まあ発酵とホイールの時間が合ってないということで、まあちょっとやっぱり結構しっかりこねたつもりだったんですけど、コネ不足と、まあ、戻ってしまったのかなという感じがします。点数の方は見た目が70点、それから香りは60点、食感が80点、味が70点ということで、まあトータルすると280点なので、まあ、総合点としては70点ということになりました。悪いなりにね、そこそこのレベルでまとまってはいるということなんですけど、まあやっぱり前回と比べると、まあ、前回が良すぎたっていうのは、まあ小玉さん坂に行ってます。まあやっぱりあの薄々まぐれなんだろうなこいつっていうのが、まあ、あのバレてる感じなんですが、まあそんな感じで焼きに関してはね、まあ良かったみたいなんで、少しね以前よりも高い温度で短めにの燃焼時間で揚げると、早めに出すという形にしていこうと思います。今回イギリスパン18回ですね、いかがでしたでしょうか、参考になりましたでしょうか。小玉シェフのコメントがやっぱり皆さんのいろいろ参考になるんじゃないかなと思っています。はい、今回のビデオね面白かったという方はぜひ評価の方をよろしくお願いします。そしてチャンネル登録ですね、こちらのロゴをねポチッと押していただくと簡単にチャンネルの登録ができますので、ぜひぜひチャンネル登録していただけると私も小玉シェフもモチベーションが上がりますので、ぜひぜひ登録をお願いいたします。今日はトマトを入れた野菜サンドでいただきます。パンの香りがちょっとないね。